どうも、もったいないん代表の吉原です。本日の動画では芝刈り機についてご説明したいと思います。芝刈り機は大きく分けて3つに分かれます。手動式、そして電動式、エンジン式に分かれます。手動式であればだいたい5坪から10坪ぐらいの範囲で芝を刈ることができます。で、エンジン式であれば100坪以上の面積であればエンジン式が適しているのかなと思います。もったいないんでは芝刈り機の方を、高価買取中でございます。ぜひ不要になった芝刈り機があれば、当社へお持ちください。また店内でも、芝刈り機の方を販売していきたいと思っております。ご来店お待ちしております。よろしくお願いいたします。